皆さんこんにちは。今回藤原歌劇団無遊病の女で指揮をさせていただきます園田隆一郎です。よろしくお願いします。高橋さんも光岡さんもすで、に共演させていただいて、高橋さんは3年前の愛の妙薬でアディーナ役だったんですけども、非常にこう可憐で元気いっぱいで、で最後にはしっとりとした情感のある歌も聴かせるという非常に素晴らしいアディーナで、で光岡さんはちょうど昨年ですね、昨年のルチアでご一緒させていただいて、でこう非常に純真可憐な少女のようなんですけども、なんというかこう降りかかってくる運命に立ち向かう、そういう真の強さみたいなのも含まれている、そういう彼女のルチアの何て言うんでしょう、役作りというのが非常に印象に残っています。岩田さんはやはり非常に熱い情熱を、舞台に対する熱い情熱を持っている方で、こう毎回の稽古で我々に常に新しい何かこう刺激を与えてくれる方で、すごく深い知識に基づいたやっぱり素晴らしい発想をいつも与えてくれて、できっと今回もそういうなんか我々をハッとこう思わせるような場面をきっと作ってくれるんじゃないかと、とても期待しています。ベッリーニやはり、ベルカントオペラという、 こうジャンルでくくられていますので、ドニゼッティ、ロッシーニともちろん近いところにある作曲家なんですけども、やはり歌もしくは声そのもので人間の感情、深い感情を伝えるという意味では、やっぱりベッリーニほどその力が結出している作曲家というのは他にいないんじゃないかと思います。でやはり それぞれのベルカントの作曲家に共通する手法として、アジリタ、コロラトゥーラという技術があるんですけども、速いパッセージをこう歌うものですね。それがやはり、ロッシーニ、ドニゼッティ、あともちろんヘンデルなどもそうですけど、そういうものは全部感情、何かこう怒りですとか喜びとか悲しみを表すためのそういう速いパッセージ、表現するためのものなんですけども、ベンリーニはそれがより顕著で、だからこそこうベンリーニのそういう速いパッセージっていうのは、ただ機械的にパパパパパッといくのではなくて、非常にこう情感を持って柔らかくいくべきなんですね。例えばアミーナの冒頭の登場の場面の有名なアリアなんですけども、そこでもそのアジリタ、そのコロラトゥーラの速いパッセージっていうのはあるんですけども、非常にこう柔らかくて、ただ速いというよりも、動きなんですけども、非常にこう柔らかい、でそれが彼女のこう心の高ぶりとか喜びとか、そういうものを表現しているんですね。であと一つ非常にこうベンリーニ的だなと思うところがあるんですけども、男性主人公テノールのエルビーノの第2幕の方のアリアなんですけども、ここで彼は彼女に、アミーナ、恋人であるアミーナに裏切られたというふうに確信して嘆いている場面なんですね。なんですけど、これが例えばルチアのエドガルドだったら、彼はもっと力強く男らしく、こう嘆くにしても非常に男性的な感じだと思うんですね。もう下手をすると彼女を呪ってしまうぐらいの強い嘆きをすると思うんですが、そこがこのエルビーノという人物は非常にこう柔らかくて繊細で内向的な感じなんですね。
場面というのは、あの歌詞は Tutto è sciolto più per me non va conforto という歌詞で、訳すと、まあ、全ては終わってしまった、私にはもう何の慰めも残されていないという歌詞なんですけど、このTutto è sciolto っていう言葉のそのチョイス一つにしても非常にこう美しいなと思うんですけども、この Tutto è sciolto っていうのは、全ては終わったという意味では本来はないんですね。こう sciolto っていうのは何かこう結ばれていたものが、ほどける、紐とかそういう結んでいたものがほどけるという意味なんですけども、つまりそのエルビーノが、考えていた未来、彼女との結婚の約束、彼女との愛情、絆、そういうものがこう、ほどかれたという意味なんですね。そういう言葉一つとっても非常に繊細、これを柔らかいテノールの声で歌われると非常に綺麗なんですね。こういうところもぜひこう聞きどころとして楽しんでいただけたらなと思います。オーケストレーション自体が非常にこうスイスってアルプスっていうものを意識していると思うんですが、まあ、決して超絶技巧的なものではオーケストラはないんですけども、やはり重要なのは歌にいかに優しく寄り添っていくかっていうところだと思うんですけども、それは決して簡単なようで全然簡単ではないんですけども、オペラの得意な東京フィルハーモニー交響楽団の皆さんだったらきっと素晴らしい演奏にしていただけるんじゃないかなと思います。まあ、この上演の頃には残暑が厳しい時期じゃないかなと思うんですが、この非常にアルプス的な爽やかな、無遊病の女をぜひ皆さん涼みに聴きに来てください。